場所があるので、お尻に力が入ってくる。で、感覚としては、かかとをつけてもらって、つま先ちょっと開いて、高校生の時にやってるお尻、ぐっと締める感じ。その時にお尻が硬くなるんですよね。この感覚はじゃあ、足を一歩出してもらって、こっち足でも一歩出してもらって、かかとをつけて、このまま、この前足に体重を乗せます。乗った時に、お尻にさっき力が入ったんです。力入ってる。かかとの時はお尻抜けてくる。で、乗った時にお尻に力が入ってるか、逆足、つま先上げた状態から、乗った時にお尻にちゃんと力が入ってる。確認しないですか？乗った時にお尻に力が入ります。感覚的には自分の力を入れるよりも、乗ったらお尻に力が入っちゃうような近いです。ここをこう風の音がすごいですね。もう一つ要素加えます。実は渡部君が来てると、かかとからついてるんだけど、つま先がポトンパタンと落ちてしまう動きも結構が出てあったんだけど、そうじゃなくて、サダリも来るんだけど、ローリングといって、つま先が上がった状態で、つま先がパタンって落として重心を乗せるんじゃなくて、このまま、つま先が上がったまま乗せてほしい。で、足の裏全体についたとき、母子球に主に力が加わると思うんだけど、その瞬間にお尻に力が入ってくる。それが自分でつま先を下げて、パタッといってお尻に力を入れるんじゃなくて、体を乗せて、乗ったときにお尻に自然と力が入るのに、ちょっと感じながら。はい、もう一回。